ハローアースノイド、ガンダム三大ドロシーの一人、に対する、ネットの反応をお送りするよ。ポケセンのドロシー、ガンダムウィングのドロシー、ガンダムシリーズで一番の美女のドロシー。キャラデザはかなり今風に見える。こんなキャラ初めて見るぜって人もいるんだろうな。このシーン、いけない妄想をしたくなるぜ。この見た目で赤ちゃんにミルクをあげてるのは当時衝撃を受けたよ。私の子じゃないよ。ここのサバサバしたところも好き。久々に F91 見返したらこの子めちゃくちゃ好きになった。見た目完全にギャルなのに子供たちのママやってて、こんなん惚れるわ。ママ系ギャルってほんと好き。見た目もエッチだし。気になって設定確認してみたらまだ16歳だった。やばい。ドロシーという育ちの悪さが滲み出てるキャラ。そこから素の性格の良さが滲み出るキャラ。要はフラウやファの立ち位置だよな。F91 の両親。そんな他は両親ではないみたいなことを。まあ、そうね。頭おかしいキャラしかいないしな。頭おかしいやつか存在感ないモブみたいなやつしかいないから。ドロシーは貴重なんだ。両親って言うけど F91 のキャラはいいやつ多いだろ。え、やべえのしかいねえよ。ミンミさんとかもいいんだけどちょっとメンタルがね。鉄仮面は自身の結婚での失敗を教訓に素晴らしい花嫁候補を見つけてくれるような成人だぞ。ザビーネは黒ボンでいい役もらえたけど、ドレルはマジで何もなかったな。いい役、いい。劇場版の間もめっちゃいい役だぞ。ちゃんと軍人してるし、謀反起こすけど。死んでなきゃダメじゃないか金ケブー、とかいい役だろ役者的には。F91 は世の中を同行してやろう。って危険思考を持った人は少ないけど、思考のバイパスが狂っててなんでそんなことするのって人は多い。そんな印象。危険思考の人結構いたような。貴族がヤバいやつばっかりだったけど連邦側もかなりヤバいのいたよな。スペースアークのクルーなんか基本みんな良識ある人ばっかりだろ。学生をモビルスーツに乗せて戦わせようとするけど、それはガンダムでは普通だから脳幹。連邦兵の描写は一番ひどい気がする。先に進めば戦破砂が追い抜くかもしれないけど、アーサーは多分いいやつだってよ。アーサーなんだぜ。 C ブックも C ブックの周りも特別いいやつってのはいなかったと思う。まあ普通かな。セシリーはマジでダメ。ビルギットとかいいやつだっただろ。セシリーにはやたら厳しかったが、ニュータイプは不幸な人が多かったことを教えてくれた親切なビルギットさん。まあお前が一番不幸になるんだけどな。とりあえずセシリーはいいやつではない。まあセシリーは元は敵キャラのはずだったし多少はね。セシリーはアスランバリの陣営乗り換えをあの短い時間にやっちゃうからな。裏切り者イコールアスランのネームバリューがすごすぎるっていう。ドロシーは正直セシリーより可愛いぞ。というかセシリーはあんまり可愛くない。おばさん顔すぎるわ。セシリー自身は悪くないと思うけど尺の短さと髪切ったのと肩パッド礼服がダメ。ゲームとかであの格好をしてるとすごい損。相対的にドロシーがめちゃくちゃ美人に見える。セシリーよりこっちをヒロインにした方が人気が出たのでは？当時のおはげにセシリーよりこっちをヒロインにすれば F91 はまだマシな結果になりますよって教えてあげたい。ハゲがセシリーの人気が出ないとかなんとか言ってたな。この人は何かにつけて C ブックやセシリーを失敗扱いしたがるから。セシリーの本領発揮はクロスボーンからだぞ。リーズもいいぞ。でもリーズは母親に手厳しいから、ママじゃなくてお母ちゃんって言い方好き。ドロシーとリーズが可愛すぎてセシリーがかすむ。あ、私は。アンナマリーは離反から仲間入りが早すぎたよな。スパロボで使ってた記憶はある。一方スペースアークの女性クルーはなんかやぼったいデザイン。そりゃまあ平和な時代に無難な公務員として軍人やってる人たちだし。この人たちって最後どうなったんだっけ？アニメで描写はないがバグが飛び交う頃に以内にいたからどうなるか。バルドやコズモもバグに殺されてるのでおそらくは、最後バグで皆殺しにされるのが当時のハゲの精神状況を垣間見る感じだな。黒ボンに出ない奴は基本生死を疑え。実際小説だとセシリーよりドロシーの方が仲良さげなんじゃなかったかな。そりゃ C ブックって戦争始まるまで特にセシリーと仲いいわけじゃなかったしな。映画でも中盤までそんな関係だった気がする。終盤突然恋人みたいになった。学園のアイドルポジで C ブックの顔を知ってるくらいで絡みほとんどないんだよね。ドロシーはロープだって使いこなせるぜ。
え、だけど急に戦争だからな。こんなミニスカで色々作業するのも仕方ないか。ドロシーの衣装が派手なのは祭りの時に襲撃されたからと思ってたが、服装センスは素だったのかな。俺はドロシーは学園祭のバンドであんな格好をしているだけで普段は地味子だと妄想してる。軍校官の娘が反抗期でギャルってるだけだけどな。親への反抗期で派手な服装だけど育ちの良さはそのままなのがいい。やっぱりドロシーは可愛いね。富野はケバい女好きよね。見た目に反した母性の塊。ギャルっぽい服着てるのに面倒見がいい。子供に優しいギャル。家庭的なギャルいいよね。ギャルの良い子ってポイント高すぎるよ。ママ、なんだろうなこのヤンママ感。ドロシーは私のママになってくれる女性だ。俺ドロシーで面倒見のいいギャルの良さが分かった。脇役だからこそ面倒くささや劇的なイベントがなくて、こっちでいいじゃんってなりがちなのはそうね。ドロシーはサブキャラ女子だからこそ惹かれる何かがあるのも事実だよね。まして家庭的ギャルで距離感も近め、特に大きなトラブルも起こしてないとなれば人気も出る。昔見た時は、セシリーが死んだ母親から赤ちゃん披露シーンばっかり覚えていたけど、その後赤ちゃんと子供の世話してるのずっとこの子なのよね。最近見直してみたら、ドロシー初登場シーンから死んだ子供を目の当たりにしてショック受けててお辛かった。この赤ちゃんのお母さんは印象に残ってるな。かなり無情に散ってたよね。から薬莢で死ぬなんて、そんな、最終的にドロシーってどうなったんだろうな。クロスボーンでも出てきたりしたんだろうか？出てなかったと思うよ。戦後は一般人として普通に暮らしてるんだと思う。本当に失礼だろうけど、子供たくさんいて幸せな家庭築いて旦那を尻に敷いてそう。ベラとキンケブ以外落とさたないからな。プリクエルでコスモバビロニア戦争とその後について書かないかな。富野監督の監修付きでさ。アニメの方が美人に見える。紹介文がいい女すぎる。でも声がね、いいよねオリガサさん。俺声低めの女好きだよ。ドロシーは F91 をテレビでやってたらサブヒロインだったんだろうね。ハゲはレッシーとかプルツーみたいなツンデレヤンキーが好きよね。まあ負けヒロインなんですが。F91 がテレビシリーズ化してたらドロシーは未来散歩時になってたのかな。ブライト散歩時はドワイトか無理で。ドロシーはフラウじゃないかな。テレビシリーズが実現してたらドロシーもモビルスーツに乗って戦ってたんだろうな。もっとドロシーとかサムとかアズマとかドワイトとかの出番が欲しいとは思うけど、そうなると必然的に死ぬかもしれないってのがな。最初はサムがガンダムに乗ろうとしてたのをシーブックが押しのけて乗ってたよね。初めて見た時はなんだかんだ言ってシーブックはガンダム横取りされたくなかったんだろ。ってひねくれた感想を持ってたけど、大人になってから見返すとサムとアズマがマジで死に急いでいて、危うかった。同じ行為をしてたアーサーは死んでたけど、あれちょっとでもビームサーベルが深々と当たってたらサムとアズマも死んでたんだよな。